さて、それではこいつをですね、1日目なんで、こいつをですねこれから2本、寝る前1時間にこれを2本ということなので、1リットルということなので、錠剤を溶かしたものをですね、飲んでみたいと思います。よいしょ、いただきます。うん、飲みやすい、飲みやすいですね。これをね、6日間、夜は寝る前に1時間飲むということでやっていきたいと思います。はい、皆さんこんにちは、チャンネルダットのお時間です。大事です、はい、今日はですね、オーガニックハーブを使ったデトックスプログラムに挑戦第2弾ということで、いきなりですね、1日目の、寝る前の1時間で飲む1リットルのドリンクを飲んでるシーンから始まりましたけども、このあとですね、3日目のねあれです、カウンセリングの模様をお届けしたいなと、思います。頑張ってやっています。はい、それではご覧ください、どうぞ。昨日送っていただいたあの LINE のやつ読みましたけど、すごいですね。糖尿とかにも、糖尿とかにもなんか効いちゃう感じな、はい、あれですね。そうです、あの効果が期待できます ね, ね。数値がすげえ良くなっちゃう可能性があるような気がちょっとしちゃいましたけど。あ、そうなんですね。ね、あのちょっと体験のデトックスだとそこまでやってないんですけど、うん、体質改善とかそういう目的でやられるかと、あの長期プログラムとか、うん、あとはそうですね、プログラムを長めにやるとか、そういったことで血液が大変待ってる方は続出してますので、上級プログラムやられて、あの処方したお薬が全部なくなった方とか、あとは A1C の数値が正常値が、いくつだったかな、9以上あった方が正常値に戻られた方もいるんですけど、9すごいな。結構ですね、すごいですね。すごいですね。行ったことないですよ、キューとか。もうあれですね、この4日間だけでもむくみが出て、うん、自分じゃ気づかないですけどね、全く。あ、本当ですか。初日の写真って撮りました、ご自分の顔。あ、写真は撮らなかったな。あ、でも画像の、画像は残ってます。音が入ってないだけなんで、はい、OK です、 OK です、はい、ちょっと見比べてみてください。わかりました、はい、うん、お顔のね印象違ってます。ああ、そうですか。へえ、はい、すごいな。照明の関係でちょっと分かりづらいところではあるんですけど、うんうんうん、そうですね、多分顔色も肌ツヤも良くなってると思います。うん、まあ、そうなのかな。そうかもしれないですね、確かに、はい、ね。あとで LINE の効果のうちのどれが自分に今来てるのかちょっとチェックしてみて、はい、ちょっと見てみます。はい、了解です。はい、はい、ちなみに体重って変わりました？多分変わらないかなと。体重あんま、そうですね、昨日とはあんま変わってないです。76いってるかいってないかギリギリぐらいな感じですかね。はい、了解です。やっぱ初日がすごい、すごい出たからかなって気がするんですけどね、初日が。ああ、はい、便秘の方とかだと、あの宿便出すだけでも2キロぐらい変わることがありますんですが、うん、大丈夫さん、もともとね、ちょっとあのお通じの、まあ、正常はちょっといい状態ではないけど、毎日出ていたから、そうですね、はい、多分そんなに体重に、ね、大きな幅は出ないかなっていう感じで。どちらかというと、食事の方が体重に響いてる気もちょっとしますけどね。あの、本当に完全に、はい、玄米のおにぎりが、大体食べてるのは玄米のご飯と、なんだろう、キャベツ、きんぴらごぼう、あ、卵焼きはどうしても入っちゃうんですけど、ちょこっとほうれん草入りのやつがちょっと入っちゃって、あとは人参ふかし、あの茹でたのと、なんだろうな、大体あの酢の物系の捨て物チックな、捨て、まあ、自分の母親が捨ててるようなナスとか、なんかいろいろ。へえ、すごい。すごいじゃないですか。毎日だったら嫌だって言ってるのしょうがなく食べてますね。
1日2食、はい、これで、ね、夜は違うものを食べてたんですけど、好きなものをね、そういう生活をしてたんですけど、そんな感じですかね、はい。うん、そうっすかね。なんかデトックスをされる方にはこの食生活を送ってもらうように指導してるんですよ。ああ、まあこれ毎日ずっと一緒だとちょっと嫌かもしれないですね。確かにね、確かに、うん、ずっと一生これやれって言われたらちょっと嫌かなって気はしますけどね。確かにね、はい、そうですよね、うん、まあ、お食事って栄養を取ったりとかする他にも娯楽とかストレス解消とか人との付き合いとかたくさん意味がありますので、それは全然ね我慢しないでいただいていいんですが、程度の問題といいますか、なのでね、例えばデトックス中であればそういったご飯で徹底していただいて、で、あのそのデトックスが終わって体を維持していく場面ではたまにはね好きなものを食べたりとか、そうですね、友達と楽しくご飯したりとか、そういうこと全然あった方がいいと思うんですよ、ですね、はい、ですね。なのでまあちょっとあの残りあと4日間ほど手元にありますので、はい、あのまあ、宿便出してスッキリっていう体験をしていただければなと思いますから、はい、わかりました、はい、ありがとうございます。続きあの日々の変化を教えていただけたらと思います。はい、もう見た目の変化もしっかり出てますので。あ、そうなんだ、よかった。行きましょう、はい、はい、ありがとうございます。なんか若返った感じがします。よかった、こんなやばい若い女子2人にそんな褒められても俺なんか久々だな、褒められるのがって感じですよね。だいたいあの女子って言われてちょっと、いやいや若い女子でしょう、どう考えてもね。じゃあまたあれで、はい、今後も楽しいことをするために体をしっかり元気にしましょう。わ、はい、かりました、はい、はい、はい、ありがとうございます。今日はこのあたりで、うん、はい、すいません、はい、ありがとうございました。お忙しいところいすいません、またよろしくお願いします。ありがとうございます。はい、見ていただいたと思いますけども、まあとりあえず、こんな感じで3日目のカウンセリングをしていただいて、ちょっと若返ったっぽいんでよかったなと思ってます。はい。本当かよ。まあでもね、ああやって言ってもらって、もらえてやる気も出てくし、あと残りもうちょっと頑張っていこうかなと思いますので、この後も応援よろしくお願いいたします。よかったらチャンネル登録高評価お願いいたします。そしてこのデトックスのね、プログラムに興味を持たれた方は、概要欄の方を、ご覧いただければと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。それでは次は次回は、最終回、ですね、お楽しみに。